どうもこんばんは。ハートブレイク鳥の人です。心が折れてます。今日は、まあ有名なところここです。これも1年ぶりぐらいなのかな、来てるの。そんなに経ってないかな。はーい、いた。よいしょ。ちょっとこっち落とすか。楽しそう。なんだろう、久しぶりに来るからかな。まあ有名だわな。ここにもライトついてたっけ？ついてたか？到着。電気ですね。べちゃべちゃだな。よし、はあ、急吹き上げトンネル。この真上にね道があるんだけど、まあ急吹き上げトンネル。毎度毎度のことながらね、もう昔みたいに中はもう見れません。うわ、すげえ湿気。ちょっと風がボーボー入っちゃったの申し訳ねえ。写真撮るの忘れた。いつの動画だったかな。 YouTube の動画で、俺が何回目かな、 2,3 回目に来た時、まあちょっと昔の動画なんだけど、ここで今これで水滴がこれで落ちてくる音をすると思うんだよ、これ聞いてると。じゃなくてハイヒール、コツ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 っていう音がどんどん近づいてくる動画があるのね。その動画でビビってるのが向こうの出口だったかな俺。それ以降そんなことはないんだけど、雨の日、雨の次の日、または雨が降ってる日、晴れの日に来てもそんな動画はもう一切撮れてないんだけど、
人がいるんじゃねえかなってしばらくいたんだけど、まあ誰一人いなくて、反響するからね、なんか声がするように聞こえちゃうんだよね。ねえな。ここ毎度毎度見て思うんだけど、危ねえんだよな。ここなんだけど、こことここだったっけな。今日は、そう、ここもう剥がれちゃってる、ほら。わかるかな、ちょっとこれじゃ明るいか。ここ、亀裂入って水漏れてんの。くっそ怖くね。こっち側まっすぐ行くと、まあ、もう一つのトンネル、新しい下の吹き上げトンネルの反対側に出るね。ここでめんどくせえのが、人が来ちゃう場合ね、そう、多分一人で一人で来てるんだったらいいんだけど、他人数で来られちゃうとこうやって喋ると反響するでしょ。それ全部拾っちゃって、裸足で歩いた方が音しねえんだけどな。停電するか。
ス行こう。なんだ、まあ、こんなもんだな。そう、停電するね。はい、映像はちょこっちの映像はここら辺で切ります。停電の場所はあそこだとピチャピチャ音がすごいから1個2個目の電気の下、ここでします。はい、お疲れ様です。停電に移行します。一旦切ります。